おはよう、こんにちは、こんばんは。ベンジーだよ。日本語には自分のことを表す一人称がたくさんあるんだ。英語だとIだけだよね。日本語の勉強を始めたばかりの人だと混乱するかもしれないから説明するね。まず、一番覚えておいた方がいいのが私だよ。男性と女性で一人称が違うけど、誰でも使えて一番丁寧なのが私。言葉と言葉をつなぐ助詞が分かっていなくても、私と言えば通じるから覚えておいて損はないと思うぞ。女性はあたしと発音することがあるけど、これはとても女性的だから気をつけてね。次に多く使われるのが僕かな。これは主に男性の一人称だよ。丁寧だけど、私より少しカジュアルなイメージ。主に男性だけど、あなたは日本の漫画やアニメで女の子が僕って言ってるのを聞いたことがない？本来は男性の一人称である僕を使う女の子は僕っ子と呼ばれ、人気が出ることがあるんだ。普通と違う使い方だから、個性的、中性的、風変わりな女の子として描かれることが多いよ。でも、僕っ子の子はお嬢さんを意味する漢字で書くように、若い女の子だけの特権。強いこだわりがなければ、可愛く使えるのは30代くらいまでじゃないかな。ポピュラーなものの最後は、俺。これも男性が使うよ。僕よりももっと男性らしくてワイルドなイメージ。フォーマルな席では使わない方がいいよ。これも本来は男性の一人称なんだけど、方言によっては女性でも俺を使うことがある。だから、この人男性なのかなってびっくりしないでね。他にもたくさんの一人称があるんだ。ここからは一般的でなく、主に古風な表現やフィクションで使うような表現だから注意してね。ハリーポッターの日本語訳が面白かった。スネイプ先生は自分に誇りを持っていて、学者肌の人が使う我輩。名前を言ってはいけないあの人は自分に自信があって粗暴な人が使う俺様。英語ではみんな愛だけど、日本語でこうやって意訳することによって、一人称だけでどんなキャラクターか分かったりするんだ。日本の漫画ドラゴンボールは知ってる？主人公の悟空は自分のことをオラと言ってるね。俺とちょっと近いけど、オラはより親しみやすくて田舎育ちを連想させる。田舎の方言に実際にあるような一人称なんだ。だから、悟空が出てきて、オラ、悟空って言っただけで、日本人には悟空の素朴なキャラクターが理解できてしまうんだ。どうだった？日本語は難しいって言われるけど、まずは私を覚えておけば大丈夫。吹き替えでは愛って言ってるキャラクターが本当は自分をなんて呼んでるか調べてみるのも面白いかもね。それじゃ、またな。おつべんじー。